焚き付け用のどっちかが火つきやすいやつとを下に引いて、火つきにくいけどよく燃えるやつを間に入れて、漢字の「い」になるように組んで、真ん中に細い木入れて、そこにこれで着火剤を真ん中に1本だけ入れて火つけて、真ん中の細いのに火がつけば、大体いけるかなって感じです。そんな感じで毎回やってます。あとはほっとくだけでいけるはずです。これできなかったらもう僕は能力がないということですね。こんな感じです。これでつきにくい方の薪についてくれたらだいぶ長持ちします。火ができれば強火でガンガンいきたいのでボーボーに燃やします。ではしばし。